欧州5大リーグ、2桁得点者、日本代表に、4人いる模様。あかん、ワールドカップ、優勝してしまう。5大リーグ2桁得点者だけで、前線組めるのか、これができる代表チームが、どれだけあるのか。プレミア2桁の価値は、他と全然違うと思うわ。フランス代表エムバペ、58試合40ゴール、デンベレ、53試合35ゴール。さすがに、ブラジル、アルゼンチン、フランス、イングランドと比較するには、まだ早い。この4人、全員移籍しそうだよな。準ビッグクラブ組が増えて、また華やかになる。あとはエースが欲しいよ。絶対的エースが、4大リーグで、20点くらい取れそうな人。全体では8位だな。アルゼンチン、ポルトガルより上だし、まあ、強豪国と言ってもいいと思う。じゃあ、次のワールドカップが、楽しみだな。